火しなかった？え？花火？花火とかどこのタイミングでするんですか？何よそれ？何ですかそれは？友達と夏休みにやらない？は？やらねえし、普通に。なんか、あれで特別だったんじゃないの？君が。ねえ、ないけど。その話一個していいかな？僕さ、カフェのおバイトの時、打ち上げみたいなのがたまにあるんだけど、飲み会的な？僕飲まないし、そういう場があんまり苦手で行かなかったんだけど、忘年会みたいなやつがあって、で、それはなんか、一回だけ行って、仲のいいおばちゃん？私は行くわよ、かなたちゃんも来なさいよって言われて、じゃあみたいな。で、仲のいいギャルも、私も行くよみたいな感じで、じゃあ、ちょっとだけって言って行って、おばちゃんたちと喋るだけで全然よくて、で、おばちゃんとギャルとずっと一緒にいて、僕ね、それ初めてのバーベキューだったんだけどさ、初めてのバーベキューで、おーすげえ、あ、こんな感じなんだみたいなさ、バーベキューって川沿いでやるやつじゃないよ。なんか普通に、都会でポンとやるやつなんだけど、バーベキューして、で、その後に花火があるとか言ってね、線香花火ありませんかみたいなさ、待って、線香花火ってどうやんのと思って、で、みんながやってるのを見よう見まねでやったら、線香花火の、なんか火がつかないわけよ。人につけてもらってて、で、それで僕がこうやってこう、線香花火の先っちょをつけようとするんだけど、なんか全然なんかつかない、つかないって言ったら、カーデジさんこれ逆やでって言われて、言ってもうね死にたくなったマジで。なんか持ち手の方に火つけようとしてて、普段絡まないおばちゃんとかおじさんみたいなのもいたから、なんかそういう人にカナタちゃんは天然だねみたいに言われて、これって悪口かなとか思ってさ、マイルドにオブラートに包んでるけどおバカってことと思って、って言ってね、その後ね、あ、すいません、ちょっと、母から連絡があって、ちょっと帰らないと、みたいな。あ、でも、私もあと20分くらいで帰るで、って言われたけど、あ、すいません、ちょっと、急ぎで、ごめんなさい、先帰りますって言って、速攻帰った。一本だけ線香花火やってね、儚く散ってった、いろいろ。それ以降は全く、なんかバーベキューとかにもね、あったけど参加しなかった。もう絶対嫌だと思って。クソ悪ろ。君の話は辛いのが多い。嫌な事件だったね。いや、マジで嫌な事件だよ。悪いけど、これ、本当に、トラウマ。ほんと恥ずかしかったね。なんか多分もっと普段から、明るい人だったら、あ、すいません、間違えちゃったみたいなこと言うでしょ？多分。あ、やだ、間違えちゃったもうとか言えばさ、可愛いけどさ、それはあざとい？でもさ、あざとくてもさ、そっちの方がいいんじゃないの？わかんないけど。確かにみんなね、やっぱね、そのね、露骨なね、ぶりっ子みたいなのは嫌っていう人もいると思う。僕もわかるよ、その気持ち。でもさ、橋本環奈ちゃんみたいな子が、あーもう狙ってんだろうな、みたいなタイミングで、これこっち持つんですか？間違えちゃった。とか言っててもさ、うわー、絶対わざとだよ。自分が可愛いってわかってやってるよと思いながらも、可愛いって思わん？思うよね。これ何の時間ですか？すいません、スーパーチャットです。スーパーチャット読みます。